皆さんこんにちは、大地です。今日はスキルアップの極意というふうにね、非常に大げさなことがスライドに書いてありますけれども、まあコーチングもそうだしね、他のこともそうですけど、どうやってスキルアップをしていったらいいのかなということに関するね、一つ重要なコンセプトをお話したいと思います。それが、手足を縛られた状態で子供をあやしてみるっていう例えなんですけどね。私自分で言うのもなんですけど、子供のことあやしたりとか、それから寝かしつけたりとかってするの非常に得意なんですよね。で、まあ昔から得意だったわけじゃもちろんなくて、コーチングカウンセリングをやってるうちにね、この開発された能力ですけど、どういうことかって言ったら、やっぱりクライアントさんすごい落ち込んでる状態でも、最後すごくいい状態になっててね、未来描けたりとかで、自分にねこの効力感を持てたり、やっぱりする状況を作っていこうと思ったら、最初のクライアントさんの状態しっかり捕まえてね、その合わせるっていうこと、まあマッチングって言われますけど、それをしながらやっぱりいい状態に向かってリードしていくっていうことをね、その質問だけじゃなくて、その非言語的な側面でもね、こうしてるからクライアントさんはどんどん変化していくわけなんですよね。で、だからそういう練習を散々してきたんで、まあ泣いてる子供とつながりながらね、でその子供が、どう関わったら少しずつ落ち着いていくのかってこう観察しながら、で、さらにそこに工夫を重ねていってね、落ち着いてる状態作るとかっていうことは、まあそんなに難しいことじゃないわけです。要は観察力と、それからいろんなことを試していくっていう力があればね、ゴールが決まってればそういうことはできるわけなんですけど、でとはいえね、じゃあなんで両手両足を縛るってコンセプトが出てくるかっていうと、とはいえね、実はあやそうと思うとやれることって多すぎるんですよね。そのどんな形で抱っこするか、どんな風に揺するかね、で自分は歩いたり歩かなかったりするのか、歩くとしたらどういうテンポで歩くのかとか、どういう場所を歩くのかとか、実はコントロールできる要素が多すぎて、でそうすると自分が何やったらどうなるかっていうことがあんまり学習ができないんですよね。でましてやこの声かけ始めたりしたらね、声かける内容もそうだし、トーンもそうだしね、タイミングもそうだし、でそういうものによってやっぱり赤ちゃんの状態は刻々と変化していく。でそれをやっぱり同時に変化させていっちゃうから、何が効いてて何が効いてないのかっていうことが分からないっていうことが起きちゃうんですよね。だから、まあ、両手両足を縛ってまあこうしたら赤ちゃんの目の見れませんけれども、観察しながら同じような声がけね、同じ言葉の声がけねっていうのだけでとかっていうふうに、どんどん上級円を縛っていって、で、あとはじゃあトーンを変えた時に赤ちゃんがね、どんなふうに反応するかとか、それからタイミング、声かけるタイミングを変えた時にどんなふうに反応するかとかっていうことをこう実験してみたりとかね、そうすると声かけ方っていうのが上手になる、タイミングとかトーンとかね、それからあとは寝てる赤ちゃんをね、片手だけ、ね、でしかもギュッと掴んだりしないで撫でるぐらい の関わりで、どんなタイミングでどこをどういうふうに、これだって変数いっぱいありますけれども、撫でた時に赤ちゃんがちょっとこっちに意識向けるとか落ち着くとかっていうのをこう探求してみるとかっていうのをやっていくと、その要は部分練だよね。手足を縛ってここだけを使うっていうことをやるとね、ああそうか、何をやったらどうなるんだっていうことがこう理解ができてくる、ね、でいろんなことを同時にやっちゃうから何が効果してるのかわからないっていうことがあるんですよね。でなのでコーチングもね、やっぱりこう絞って決まった型でとか決まったことだけでやっぱりやっていくっていうのは素晴らしくってね。でだからね、グローモデルならグローモデルでもうこの順番でしかやらないって少なくとも決めちゃうとかね、質問はこの質問しか使わないって決めちゃう。でそうすると聞くタイミングとかっていうのが上手になってきたりするわけですよね。そんな風に、一回ね、この自分の手足を縛ってそれで何かやる、要は限られた手段だけを使って、トライをしてみるからね、なんか何をどうやった時に何が起こるかの学習がね、早いんじゃないかなんていうふうに考えてみると面白いかもしれません。今日はそんな話でした。それではまた、バイバイ。